こんにちは、なみへいです。今日はですね、ツイッターの方でリクエストをいただいた、くしゃみをした時に鼻をつまんだらそのくしゃみが止められるかどうかっていう、ちょっとそんなリクエストをいただいたので、アップしたいと思います。くしゃみですね、出す方法として、一番簡単なのは、これかなと思って、小より。小よりでやりたいと思います。でも結構私好きなんですよね。小より。やられるのもやるのも。結構好きです。結構好き。でこれ小より作るとき、小より作ろうみたいな感じになんないと思うんですけど、ちょっと手にお水つけてあげて、くるくるくるってやってあげると綺麗に作れるんですよ。何の情報ですかね、これ。じゃあ早速、チャレンジしてみたいと思います。久しぶりに、そうめん動画ぶりぐらいに、マスクあげます。よいしょ。ファンデーションで汚れちゃってる。早速、チャレンジします。入るかな？見えないんだよね。入った。出そう。普通にくしゃみしちゃった。普通にくしゃみ出た。だけど普通にくしゃみしちゃった。ダメだ。ちょっともう一回やる。もう一回やるぞ。よいしょ。すっきり。すっきりした。よし。ちょっと次逆の花でやろうかな。よし、新しい小より。こっちでやろうかな。入った。出そう。ダメだこれ。私は止められる人もいるかと思うんですけど、私は2回くしゃみは出ちゃいましたね。そんな感じでくしゃみをするときに鼻をつまんでもくしゃみは出るという結果でした。ちょっとこんな感じで、リクエスト動画終わりたいと思います。また配信します。バイバーイ。